こんばんは。お疲れお姉さんです。待って、前髪いじいじそう。こんばんは。早い、みんな。画質悪い？本当？画質悪いですか？画質悪い？全力待機していてくれたんですね。ありがとうございます。悪くない？あ、マシちゃんがコメントしてる。はい、こんばんは。3D レベルなら問題はもうなしですね。お天気お姉さん終わりました。今日もで、お天気お姉さん、うん、あ、13時、間違った、23時までやります。かわいい23時までします。はい、 4DX もならもう問題ないですね寒かった、はい。行ったけど間に合わなかったんですね。わあ、それはなんかごめんなさい。よかった。でもまあ来て、広島駅に来たっていう、電気お姉さん効果で来たっていうのはちょっと嬉しいですね。こんばんは。でもそう、今日はね、あの、何だったっけ、ね、ただいま、おかえり、おかえり、はい、ね、アイスありがとうございます。寒いのにでも今日はアイス食べました。今日、そう、今日のお天気お姉さんは広島駅からで、うん、で、まあ年始の、年末年始の運行状況について、予約状況ね、新幹線の、予約状況についてだったんですけど、まあ年末年始ね、やっぱこれ大事な情報なのでしっかりとお伝えしました。広島駅のもう、あのクリスマスツリーの時には私はもう紹介してたから、ツリーには特に触れなかったんですけど、あの大きなツリーの、そう、ペデストリアンデッキね、そうからお伝えしました。うん、で、そのなんか東京のあの、なんとね、イオンモールで東京を疑似体験できるイベントがイオンモールであるよっていう宣伝で、東京メトロのキャラクターなのかな、ポンタくん、ローソンさんのね、ポンタくんはしてるんだけど、そう、ポンタくんと、なんだったっけ、ソラカラちゃんに来てもらいました。はいそう、ソラカラちゃんが来てくれました。疑似体験、多分疑似体験、疑似体験っていうの、なんかだし、なんかできるみたいな。で、ポンタくんの、そう、別のポンタくんで、スカイツリーのソラカルちゃん私知ってて、あの小学校の時に家族で東京の旅行みたいに行った時に建設途中のスカイツリーだったんですよね。まあその時しか見れない。あ、何？どうしたこれ。で、そんでなんかあのポンじゃない、ソラカラちゃんのキャラクターがいっぱいグッズのとこにあって可愛いなと思って、なんか付箋とかシャーペンとかを買ってた、お土産に。で、それを使ってるっていうのをソラカラちゃんを見て思い出して、で、なんかそうで、それを言ったんですよ、ソラカラちゃんに。あの、ソラカラちゃんの付箋を使ってるよって言ったら、めっちゃビヨビヨって、めっちゃもうね、すっごい飛び跳ねてました。ポンタくんはなんかあんまり身動き取りづらい感じの、なんかそうそうそう、あの感じの体型してたんで歩くのもね、すごいあれだった。もう歩幅はね、足、ポンタくんの足1個分にもならないぐらい、もう 足をすって歩いてた、こう
広島駅を。そうポンタ君とソラカルちゃんのね体型がもう真反対すぎて面白かった。だるまありがとうございます。ケイスケさん、神よ今日神よ九州くん、神よくんハートありがとうございます。そうカピバラさんハートありがとうございます。ポンタカード持ってるんだけどね。で去年さんお疲れ様ありがとうございます。そう今ちょうどその話、キコさんタコありがとう。でそうあのして原稿読んでみたいな感じだったんですけど、まああっという間だったけどね、寒かったんですけど、まあ相変わらずポンタ君とソラカラちゃんが人気でしたね。ソラカラちゃんなんか東京のって私は知ってたので、そうキャラクターっていうかだったから写真撮っていいかなみたいな、写真撮っていいみたいな結構言われてました。そうそうそう、あのあっちのローソンさんの方のポンタ君はあの徳島県の阿波踊りに出させていただいた時に、そうボンタ君、ボンタじゃないポンタ君には会ったんですけど、そうその時と同じぐらいの感動はありました。あの結構似てたけどね、でも僕の地元の可愛いキャラ、僕の地元も可愛いキャラいます。そう可愛いキャラね、そういろいろいるよね、その地元のなんかそういうの。そうローソン連であの徳島の阿波踊り確かに、ハートありがとうございます。でそんな感じでした。でまあなんとなんとっていうか、あの実は今日であのお天気の人は今年で最後の日だって。で来週私にとってですね、来週多分ミッチーなんで公演があるので私は出れないんですけど、で年末がそれで年始のお天気お姉さんが歌唱力の日なんですよね。1月11日の金曜日なので、年末年始はもうミッチーにしっかりとやってもらってって、もう私は今日で、私にとっては今日で最後のお天気お姉さんでした。はい、なんであのありがとう、今年もありがとうございましたっていうのと、良いお年をっていうのをね言って、多分次会うのは年始でも1ヶ月後かな、多分次のお天気お姉さんになるのかなと思ったかなですけど、アイスありがとうございます。そう1月4日は寝ないくて番組時間帯が多分言ってた。で年末年始のやっぱ新年早々のなんか新年早々のお天気どこがいいですかって、いやどこでもいいんですけどって言ったんですけど、はい、まああのサーカスにまたサーカス行くって言われて、いやあのもう回るやつはもう十分ですって言ったら、なんか空中ブランコ次やるって言われて、いやそんなことしたらもうスカートでやってたらもう丸見えじゃないですかみたいな、ファイヤーマンやるみたいな話もあったんですけど、いやでもあれはあれで美味しいよほのかちゃんって言われて、あれはあれで美味しい回をやったよって言われて、いや私そういう美味しいじゃなくて本当にもう美味しいもの食べれるものがいいですって言った、わかりましたって言われた。うん、美味しいもの食べれるやつあのちょ考えてきますって言われただから次のサーカス出るときはあのジャージでって言われました。はい、そうそう、うん、なんですけど今年もそう電球姉さんすごい自分の体の一部っていうか日常みたいな感じぐらいにあの今年いっぱいやらせて、いろんなとこ行かせていただいて、広島の方にもお目にかかることが多分多かったじゃないかなと、すごい大事な、うん、仕事の一つです。ありがとう雪だるまのパプリカ真央さん、山田くんさん、山田さんアイスありがとうございます。ゆきこさんありがとう、ゆきくんハートありがとうございます。あ星になっちゃってるのって多分あれかあれですね、ハートありがとう、そうあれだった。楽しかった。お母さんが今日のお天気お姉さんあと一歩で見逃したんだ。あと一歩で見逃すところだったじゃなくて見逃してしまったんですね。
や通知取りました。フォローしてくれたってことですか。ありがとうございます。寒かった、なるほど。こんばんは、ヤンさん。バラとダルマありがとうございます。そうで、なんか、ま、今日、ま、広島駅ですごい通行人っていうかの方とか多かった感じだったんですけど、うん、それでもやっぱりあの空からちゃんとポンタちゃん、ポンタくんの方が結構人気だったんでね、今回もちょっと頑張ろうぜと思いました。はい、かな。でもあの広島週末のお天気をお伝えして、すっごく寒い寒いっていうか、もう気温がもうとんでもなく寒いっていうのと、あのそうそう風が強いみたいなことを伝えたので、そうだね、広島は気をつけてくださいね、風とか。うん、そう今日はね修学旅行生いなかった、そういなかったです。でもおじいちゃんさんって結構お年寄りの方がメンバーだみたいに言ってて、多分ファンじゃない方で、そう名前を言ったら頑張ってねっていうのようなことあったので、うん、おじいさんっていうかお年寄りの、はい、そうありがとうございます。なんだ、のどめくらちゃんさん、そうそうそう星になるんだ。うん、でなんか、まあ、その中継の中でなんか年末年始にやりたいことありますかって言って、まあ握手会とかいろいろイベントとかあると思うんですけど、やっぱりおいしいものお餅とか食べるの楽しみって言ったら笑ってました。足がしびれた、言ってた言ってた。だから加藤さんにね言ったら、お餅って結構やばいですから、あのやばいっていうか結構あれなので、あのねほのかちゃんはアイドルなんで、なので最近帰りには気をつけてくださいって言われた。食べ過ぎには注意してくださいって加藤さんにあの心配されました。わかりましたって言いました。ノブラットマーク、くんまさん、キサトさん、ありがとう。バラと花束と雪だるま、うん、チキン客はね結構食べれますね、あのおでんとかでね。でも年末年始ってでも本当に何するんですか皆さん。あのね1月4日だったかな、どこかの休みを取ればなんか9連休が取れるっていう、うんうん、今年はね。そうなので、15分経過しましたってテロップになったんだけど、こうやって何これ、おおすごい、こんなになったんだね。そうあの9連休でもそんぐらい9連休とかってあったら多分もうすごいいろんな旅行もどっかできるんじゃないですかね、うん、なんでテロップがなんかそうあった塗ってる。コバンありがとうございます。とこのテロップ昨日からの、そうなの、新機能なんだ。って言ってたら、小島浜さんくんタワーありがとうございます。ありがタワー、何タワーかな、感謝枠おめでとうって書いてあるから、嬉しい。9連休タワーかな、お天気お姉さんタワーありがとうございます。書くね、こちらもお兄さんありがとうございます、ちょっと書く。レピ嬉しい、そうっていう、ちょっとこんな流れでですね、そう感謝箱ありがとうタワーだったんですけど、セカンドシングルちょっと後で話すね。アットマーク感じ。
休みとかあるんですか皆さん。何するんですか。9連休予定。へえ。休みとは社畜の方も頑張ってください。でも私も新年早々のありがたいことにお仕事が多分あるので、またそれ多分言えると思うんですけど、はい。屋さんの上に家に10泊はちょっと困りますね。10連休すごい。でも逆にこんなに休みがこうあったら何をするかなんかこう迷ったりとかもしますよね。ね、でもこういう時こそなんかそう年明けがしんどくなっちゃう、確かにありますし、あの正月太りも多分あのちょっとあのちょっと気にしますし、やっぱちょっとゆっくり寝るっていうのを、はい、したい気もするんですけど、まあ、あまり過ごせない家族との時間とかも私はちょっとどっか行きたいなって勝手に思ったりしてるんですけど、タレゾーさんありがとうございます。うん、どっか行くんですか。予定立ててるみたいな人いるんですか、旅行みたいな。温泉とか行ったりしたいかもしれない常に、じゃなくてでしょ。正月だけだよね。今年は年末おせち売る、そういうバイトみたいな感じですか。そうおせちだね、おせちの季節でもあるんですけど、はい、ちょっとまあありがとうございます。ありがとうは、ちょっと暗くなっちゃう。ありがとう。小地浜アットマーク感謝枠おめさんおめ、ありがとうは、ありがとうございます。この流れで感謝枠の話もしたいと思います。はい、スクショしましたか。スクショしたら明日って言ってくださいね。ありがとうございました。ハートありがとうございます。そうサインこのここのねほのかの H でボールになってる。そうセカンドシングル握手会今日でですね、今日の13時で申し込み期間 A の期間が終了いたしましてですね、停電セカンドシングル握手会の日程は今こんな感じになってるんですけど、はい、ここにカンカンカンって書いてあるところが感謝枠が今 A の時点で終わったところです。でなんと私が目標としてるとこの黄色になってるところが A の期間で感謝枠出したいって言ってたところなんですけど、なんとその目標にしてた3日間プラスこの2月17日の日曜日サンシャインシティなんとかホールの方にもはい出ました。だからその時お天気お姉さんをしていて、そう見に来てて、お天気お姉さんを見に来てくれてた方と一緒に喜べて嬉しかったです。はいかな。でそして3月10日だったっけ、そうが間も枠そうになっててですね、そう、うん、で21日のサンシャインシティはまだ何も出てないっていう感じです。だから B の目標はもうこの2つに感謝枠を出すこととなんだっけ、まあ完売を出せれたらいいなって思ってます。だからね次の期間のねなんだったっけ、次の期間でのですね
B の期間でですね、なんと感謝枠の、 あの申し込みができるようになりました。 A の期間に出ていた感謝枠の感謝枠の日は、B の期間、 B の期間で感謝枠の申し込みができます。はい、ということなんですよ。あとは決算忘れずにね。そうですね、そこはもう本当によろしくお願いします。ふむふむって、皆さんの方がよく知ってると思うんですけど、だからこの感謝枠に説明を書いてあるんですけど、この3日間のところはあの実は全部出ることができました。嬉しい、ありがとうございます。感謝枠っていうのはあのツーショットと、じゃからでけツーショット写真会とサイン会が、追加されましたので、はい、そうだね、感謝枠もあの消えちゃうこともありますので、今からそういう可能性も大なので、ちょっとよろしくお願いします。計算しとくね、ありがとうございます。うっかり買ってしまった。うっかり、そのうっかりは多分全然いいうっかりなんで、そう、多分まだ B の期間はね、B の期間、21日金曜日のから18時から1月7日の13時までとなってるので、あのまだちょっと時間が空くんですけど、いろいろ計画とか立てながら、うん、 B の期間をそうよろしくお願いします。サインとツーショットの両方を撮ることってできる？そうですね、1日にあの2枠をこう1日2枠ずつこう追加されるので、サイン会の部とツーショットの部をあの 買うことができますっていう認識であってますかね。うんうん、忘れないでくださいね。だからそれまでモチベーションをね保ってるかどうかっていうのは私に多分かかってますね。なんで3月9日と10日で9日を感謝枠の日目標にしたの？あ、そう、そこは2つ迷ってたとこなんですけど、七夕48祭りがあるっていうのと、なんか土曜日の方が来やすいよっていう、日曜日に帰れるしみたいなっていうところで、9日にしました。そうそうそう、人生初の感謝枠だね。そうですね、あの広島でも出ましたし、そうで、しかもね、感謝枠っていうのはあの並べばあの抽選とかがなくって取れるので、うんうん、なのでどうか別の握手会、そうなんですね、なのでよろしくお願いします。だからあの1日5部制からツーショットとサイン会を2つ足したら7部制になるので、はい、ここの今感謝枠って出てるところは、ここはそう、ずっと3月9日まではずっと、まあ、ずっとね、あの握手とかができるあれになります。そうだね、感謝枠ってそうだから混んじゃうんですよね。うん、なんですけど、絶対確実に取れるってことあのが確実にされてます。ここのからが七夕の握手会デビュー、おー、すごい記念すべきですね。3月9日が、3月9日、休憩時間が少なくなんかしっかり休んでね。そうですね、あでも休憩の時間なんかちょっとあったかもしれない。まあでも並んでたらだけど、そうで、しかもね、あの手書きの直筆のあのサイン、あ、間違った、感謝状だったり感謝枠にそういうのはお出ししたりするので、結構なんか思い出みたいなのが作れると思います。はい、そうそうそう、そう、こんばんは、覚えてるよ。でも STU の自体の握手会2回目なんですけど、前よりもすごいなんかSTU のその握手会会場自体がなんか混雑っていうか、混雑だからいっぱいの人が来てくれたらいいなって思います。スペシャルゲスト見てなかった、握
栗田くんだるまとハートありがとうございます。けいすけくんハート、たけんさんハート、かみくくん、かみくん、こばありがとうございます。そうだね、矢野さんに本名フルネームで、それ何の圧ですか。そう、本名とのねフルネームでしかこの感謝の名前書けないっていうあれだったんですよね確か。そういえばいきこさんありがとう、アイスありがとうございます。でもやっぱこの感謝枠を出すっていうその行為、行為っていうかその感謝枠をこの出すためにすごくまあ感謝枠を出すことを頑張ってくださる方とかいて、でも感謝枠に来る来てくれる人とか私のレーンに並んでくれる感謝枠でに来てくれる人ってやっぱり頑張って出してくれた人はもう感謝枠に来れないぐらい結構カツカツですごく感謝枠出すために頑張ってくださったりとかしてる方もいるのも分かってますし、初めての握手が感謝枠っていうの前回もすごいたくさんそういう方もいらっしゃって、だからまあ写真を絶対撮れたりサインももらえたりするから新しいファンの人をつかむチャンスなんだって私思って、そういうなんか広めていくそのことも感謝枠を出してくださった方のに恩返しじゃないけど感謝のそういうできる私ができることはそれなのかなって思って、ちょっと今何言ってるか分かんなかったですよね、伝わってますかね。そうなのでまあ握手するっていうか会える機会時間がこう増えたっていうことはすごく嬉しいので、感謝枠を出すために頑張ってくださった方のためにも感謝枠自体の時間で新しいファンの人とか自分の良さ伝わるようにしっかり感謝しながらしたいしますので楽しくやりたいです。はい、ハートありがとう、ブヤキーさん、ディディさん、そうだから本当に感謝のね感謝なので、家族が今笑いました。はい、そうですね、まあでも STU 祭りっていうのそのとか始業式だったりまあそういうイベントとかがどんな感じになるのかすごい楽しみですね。うん、はい、そう楽しみかな。そう、栗田くんハート、カズリンさん、ゆきだるまありがとうございます。そうそうそう、感謝めっちゃ笑ってるんだけど、あっち側にテレビがあって多分なんか見て笑ってるうん、感謝枠いつかです。感謝枠はですね次の21日から始まる申し込み B の期間からできます、受付ができます。だからとにかくそう、そういうのもちゃんの人のことも考えて、そうチャンス頑張ります。感謝枠どれぐらい当たる？感謝枠はだから誰でも来れるんですよね。だから感謝枠は押し増しが使えないっていう教えてくれた詳しいあるお宅さんが、そう、C の期間でも多分申し込めます。 C の期間でも感謝枠で申し込めますよね、ですよね確か、違った？ B までのあれが C に申し込めるってことですよね。そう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 、そうだそうだ、うん、完売しなければ申し込み、あ、そういうことかですね。はい、完売しなかったらありがとう教えてくれて、
売り切れなければね。そうだね、だから早物勝ちですね。本当そうですね。困った時は早く申し込む、まあ、そうですね、早いことに意味はないので、意味はない、早いことに悪いことはない、意味しかないので、まあ、早い方がいいってことですね。はい、そうです。そう、まだ期間がそうあります。頑張ります。でもありがとう。びっくりマーク、その赤いびっくりも絵文字ってこのコメントで売ってるんだ。ふい B ダッシュ、それまたなんか意味が違ってくるってことです。あの今日そう出てすぐね、お家帰ってすぐ配信できてよかったです。ありがとうございます。間違えた。そうだから、またこの新しく書き直して B の期間始まるぐらいにはちょっとやりますね。あ、もう今日はボーナスタイムで20分も押しちゃってるんですが、ありがとう。この土日もすごく寒い、冷え込みますけど風邪ひかないようにしてください。あと今日のお天気お姉さんの様子っていうか、まあ普通にあの空からちゃんとポンタ君のツーショット写真会を今日広島駅北口のツリーの前で私一人で行ってきたので、その様子をツイッターに載せてますのでぜひ見てください。いいね、リツイート、リップお願いします。喉大事に、ありがとうございます。喉大事にで思い出したんですけど、この土日にあのちょしっかりちゃんとは歌の練習を主にしようかなと思うので頑張ります。はい、そう曲も、まあ、一応決まったっちゃ決まったので頑張ります。頑張れ、ありがとうございます。七並べを11月30日から、え11月間違えた、11時30分か、20分から59まで、この音嫌いだったごめんなさい、5分おきにします。てか価値観で、何するんですか土日とかは。それからちゃんより矢野花ちゃんが好き、嬉しいですね。そういうのいるのかな、キャラクターみたいな。メールも送ります。はい、ヘアピンもかわいい。あ、そう、これちょっとピヨってここ跳ねててつけてたんですけど、いつもメイクするときに使ってる、外すか。七並べで一回もホノタンと当たらないので、そんなあなた今夜は絶対に対戦しましょう。はい、こちらのスクショもお願いします。11時、こちょっと気にしないでね。11時30分から59分まで、5分おきにします。59までだから59もやるね、最後だけ4分っていうあれです。はい、ツイッターの方のチェックもよろしくお願いします。あと公式サイト TSS のプライムフライデーさんのアカウントで、あのもう今日の動画とか見てたので、フデリン、そうフデリン、こんな感じ。はい、よろしくお願いします。よし、じゃあ何だったっけ、誕生日を読みます。よろしいですかね。大幅にアップしてる、オーバーしてる、ヒートオーバー。あと1回当たれば奇跡になる、お、そういう方もぜひ今日当たってしましょうね。
ランキングを読みたいと思います。あ、間違えた。よろしいぞ。ちょっと拭きまして。おー、良くなったかしら。はい、ふう、いきます。13位たっくん、アットマーク妹さん、ありがとうございます。12位たきゅうまじさん、ありがとうございます。11位あきさとさん、10位かみきゅんさん、9位クリタアットマーク感謝箱おめでとうさん、8位あさみんさん、7位けいすけさん、6位マオアットマーク矢野ほのかが世界で一番可愛い、5位タレゾウさん、4位ボアキー TD さん、3位のぶるアットマーク群馬さん、2位ケイシロウさん、そして今日の1位はドゥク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 ドゥルルルルルン、こじはまアットマーク感謝枠おめでとう伸ばし棒さんです。ありがとうございます。ありがとうございます。たわありがたわ、うん、はい、あとこちらですね、ありがとう。こじはまくのマクナットにストライクドゥクシ、行かないようにしましょう。ありがとうございました。本当に感謝枠、4つと桃枠ありがとうございます。あの期間が始まる B 期間がで、目標の全日程が出せるように私自身も頑張ります。そう、30分から七並べしますね。そんでですね、そんでじゃない、瀬戸マイクの次の公演は私のファンの方はぜひ来てほしいです。わかりますかね、あのハルルンと同じスタイル、ぜひぜひ矢野ほのか推し必見、広島テレビさんである公演ですね。頑張って練習します。はい、スクショはしましたかね。はい、OK。 OK、 大丈夫ですかね。終わります。3から7並べするからやりましょうね。はい。ありがとうございました。今日もありがとうございます。メールを送ります。すごい、残念みたいなことがいっぱいいる、いつかもっと大きいところでできるように頑張るから。はい、やんだ、やまないでください。カラオケでいっぱい歌うので。ありがとうございます。おやすみなさい。はい、七並べで会いましょう。バイバイ。3、2、1。お疲れ様でした。